はい、どうも、北前です。はい、今回はね、もう次の超別、もう俺の中で確定しました。はい。いや、ごめんなさい。二択に確定しました。一つ目が、まあ、映画キャラだよね。まあ、完全に映画と被ってるんで、まあ、去年、まあ、前回の映画キャラのバレットで超別の期間がね、ちょっと被ってるんで、そこはね、超別なしで、まあ、しかしたら映画キャラで補う可能性があるんで、まあ、その点はね、拭えないんですけど、いや、もう完璧に決まった。まず今月、ルビー復刻。で、ヤマト復刻。で、多分月末カイドウ復刻なんだよね。うん、もうこの時点で、ゾロが来てない時点で、俺、ゾロ絶対次の超別だと思うわ。ゾロどこ行った？ゾロくん、あれ、ゾロは、いた。そう、絶対ゾロなんだよね、次の超別。いや、もうこれ確定したわ。てかもう他にね、キャラがいない。だから映画キャラだよね、他に本当に、その不足のキャラといえば。まあ、だけど、正直、麦わの一味って、その新しいの全員出たんですよ。去年から。まだよ、ゾロだけ、出てないんですよね。もう、2年前かな？うん。前々回の12月なんだよね。まあ、だから約1年半前からもう出てないんすよ。だからゾロだけが出てないということで、もう確実に、次の超別。いや、確実とか言ったけど、80% ぐらい、ゾロ。で、15% ぐらいで映画キャラで 5% ぐらいで誰かみたいな。まあ、そんな感じだと思う。俺はゾロをね、一応すんで、まあ、今回このゾロ使うのラストだと思うんで、まあ、使っていこうかなと思います。いや、ラストは言い過ぎた。はい、ということで、一戦目よろしくと。いやー、皆さんのね、ちょっとね、予想も聞きたい。俺は正直、ゾロ以外もう次の超フェスいないんじゃないかと、まあ、思ってる。3.5 周年にはちょうどいいしね。で、やっぱね、その、おでんとかヤマトとか、最初4校とかそれぐらいの実力かなと思ったんだけど、まあ、ヤマトとかだけ超フェスで出たから、もう正直ゾロでもおかしくないと、まあ、僕は思ってますということで。いやー、これとりあえずおでんカバーしに行くか。さあ、とりあえずここおでん来てると思う。あ、ロジャーだった。あれ？ってことはこっちが青おでんか。オッケーオッケー。さあ、じゃあここら辺で、さあ、大戦世界。オッケー。さあ、いいよ。気持ちいいの決めていき。さあ、おでんだけ勝ったらオッケーオッケー。はいはいはい、オッケー。とりあえずダウンしない。まずい、これはまずい。さあ、これはナイス。いいよ、カイドウさん。まずい、それはまずい。この方、オッケー。できてる。オッケー、でかでかすぎる。やっぱ、おでんキラーなだけあるね。さあ、ここはもう超過されてるから大丈夫でしょう。さあ、オッケー。いや、素晴らしいゾロだぞ。ゾロが素晴らしすぎる。で、ここで超過できるから、カイドウさんぜひよかったらこっち来てくれても。まあ、いいぞ、と。これ、助けてって言おうかな。どうしようか。これ、ここら辺で、やっちゃって。いや、シーチで行くか。カイドウさん、こっち来てもいいよ。超過されてないところ超過してもいいかもしれん。さあ、とりあえず、やばい、バウンドマンはやばい。おぶろ。死ぬ、死ぬ、死ぬ、死ぬ。いや、さすがに無理だ。これはさすがに無理だから諦めよう。オッケーオッケー、カイドナイス判断。ナイス判断、ナイス判断。いや、オッケーオッケー、ここで俺も一旦戻ったな。ナイス判断だったかもしれないけど、ちょっとどうしよう、これ。まずいよね。一発だけやっておこうか。一発？一発？オッケー。いや、わからん、わからん。マジで、杯に関しては本当に、待って、カメラ食わん！危ない！危ない！本当に危ない！もう彼。彼何でもワンパンしてくるから、ワンパウンドマンですよ。ごめんなさい、何でもないです。はい、これは、はい、回避してたから、これは核でオッケー。大戦世界。待って、めっちゃいい立ち回りしてない？今日の俺めちゃめちゃ冴えてる気がする。いや、嘘嘘、撤回撤回。それはワンピースの技の撤回じゃないよ。技とか言っちゃったけど。ナイス、スネークマン、ここ俺に任せろ。来るでしょ。いや、オッケーオッケーオッケー、ほら当ててる。はい、一発、ごめん、いけー、やべ、おお、ラッキー、ああ、ごめん、オッケー、任せろ、大戦世界。オッケー、待って、ゾロめっちゃええやん。ゾロめ、あ、やばい、一番天敵来た。あ、それ使ってくれたらラッキー。あー、でもカムサリくれよな、これ。いや、今の会議誘われたな。いや、でもこれ十分じゃない？いや、こっち来るか。いや、待って、やめない、ハート出ししないで、危ない。カウンターナイス、オッケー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 。いや、一旦、やばい、待って、カイドウには逆転皆無だ。逆転皆無、カイドウだ。ごめん、皆無だ、ごめんなさい、何でもないです。ちょっと待ってください、ちょっと待って、どうしよう、本当にそんな冗談言ってる場合じゃない。ちょっと待って、どうしよう。裏やばい、裏はもうカイドウに任せ、いや、待って、レイリーが守ってる。待て、カイドウ攻めてるか。ああ、オッケーオッケー。どうしようどうしようどうしよう。うわ、オッケー、いける。はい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 、誰に竹取ってんだよ。オッケー、はいはいはい、オッケー。いや、ポンドホー、痛い、無理だこれ、無理だ、どうしよう、逃げろ。危ない、うっそ、逃げるか、最高、1秒で、待て、秋、ごめんなさい、ごめんなさい。ということで、2戦目よろしくと。いや、でもゾロでさ、さっきよく1試合頑張ったと思うわ、みんな。俺結構ね、裏のキャラ今日使いたくて、まあ皆さんにね、お見せしたいんですけど、まあなかなかね、あ、どうする？ 2 人で、2人でイモール、ちょっと待って、どうしようか。別にそこ貯める必要そこまでない気がするが、さあ、これは取り際を、ごめんなさい。ごめんなさい。
すいません。いや、これはしかし、これはしかし回復同士だともう常に決着がつかないんじゃないか。常に決着つかない。おっぶねおっぶね。オッケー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 。神神、いや、それはごめん、それはごめんよ、それはごめんよ。ちょ待って、どうしようこれどうする。おっぶねー。はい、オッケー神。それ間に合うの。しかしこれはポンドホー。え、これさ、一発目でさ、これはい、軽確定。はい、オッケー。いや、まずゾロマジで楽しいな。ゾロってマジで楽しいな。ちょっと待って、これヤマト、ここ取れるよね、一人でも。さあ、これは取り際を回復させてもらおう。はいはい、オッケー。はい、待って、来るな、なんか来んなよ、なんか来んなよ、なんかお前ら悪いせ、悪いからな、それ。いいのこれ、オッケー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 。これオッケーじゃないんだけど、オッケーなんだよね、しょうがない。これはもうもう必要経費みたいなもんよね。オッケー、はい、いいよ、ほら、いいとこ取りだけど、ごめんね、それはごめん、それはごめんね、撃っちゃったけど、いや、これは大丈夫。おお、壁から犬神ぐれ。ちょ待って、これ俺が攻めるわ。オッケーオッケー、これは俺に任せろ、俺に任せろ。オッケー、ナイス。いや、それは全然いい。はい、一発だけやっとくわ。いやー、ごめん。そしてここはポンドホー。そっちじゃないけど、そっちなんか噛みってた。そっち、あ、ごめんごめん。いやいやいや、まあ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 、全然いいでしょ。さあ、来いよ、レイリー、レイリー来いよ、レイリーこっち来いよ、こっち来いよ。来んなよ、バカバカ、最悪、来んなよ。杯攻撃してから来んな。あ、これいいよ。はいはいはい、オッケー。あれ、慣れてなくない。あれ、何これ。何これ。オッケーオッケーオッケー。これさ、見えないところからポンド砲撃つってのどう。ジャック、そのまま構えてろ、俺に任せろ。オッケー、完璧。いやー、ロジャー行く。いや、ロジャーは正直無理だな。いや、ここ守ろう、ここ守、いや、どうしよう。いや、これもうこうなるか、先こうなっちゃって。さあ、オッケーオッケー、悪くない。とっつか撃つなよ、撃つな。あっ、誰に撃ってんの、誰に撃ってんだよ。なんで遠い方のロジャーにタゲがかかんだよ、俺バカ、遠いや。せめて、あ、そういうこと、裏使いたかった。よかった、裏のおそばマスク、これ絶対強いでしょ、これ最強でしょ、ということで。はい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 、見えてない。あ、スネーク守った方がいい。いや、これいける、これいける、ここ取れるよ、ここ取れるから。いや、完璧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 、大丈夫大丈夫、ここ俺が守る、ここ俺に任せろ。はい、何やってんの俺。はい、ここにいれば大丈夫だ。はい、完璧。いやー、ち取れないから、うわー、くっそ、惜しかった。いや、2連敗。はい、ということで3戦目よろしくと。いや、でも頑張ってるよね、ゾロそばということで。いやー、でもな、ゾロの新キャラ期待しちゃうな。おそば俺結構強いと思ってて、うん、で、おそばで、あと、そうだよね、あとおそば、サンジ君とさ、ゾロが前回一緒に来たのに、まあ、今回おそばと全然一緒に、おい、俺絶対バフ上げないからね、絶対バフあんま上げないようにしよう。よろけむくをつけなかったら弱いから、ウルティな。おいおいおい、あ、任せようかな、これは。オッケー、ちょっと待って、どうしようか。オッケーオッケー、いや、これ俺に任しちゃっていいや、これ俺に任しちゃっていいよ、よろけむく俺あるから。はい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 、オッケー、完璧ウルティ。さあ、オッケーだね、今のやっぱウルティ持ってるからかな、大将完璧だったと思う俺、うん、なかなか完璧だったと思うよ。いやー、うーん、だからね、そのサンジ君と一緒に来てゾロがまだ来てないから、俺絶対超フェスだと思うんだよね、うん、絶対超フェスだと思うんだ、うん、超フェスしかないよな、来るタイミング、逆にここを逃したら。あ、ここ俺に任しちゃっていいよ。さあ、任せちゃって、さあ、最初これなっちゃおうか、これなっちゃいいの、なっちゃいいのだよね。あ、めんどくせえ、こういうのマジで嫌い、おでん本当に、この立ち回りうまいんだよ、こういうのってすんごいうまいんだけど、うん、で、また乗るんでしょ、ねえ、これ禁止にしないですか皆さん。いや、こいつのこと、あの、無敵で突っ込むのが良くない、ラッキー、無敵で突っ込むのが良くないよね、これマジで良くないわ、このゲーム、これマジで本当に、ダッシュ速度だからアタッカーって嫌われるの。しかし、さっき使ってたやんな、コクタ。はい、はい、はい、オッケー。いや、完璧。いや、これゾロくんだからよかったわ。ゾロだからよかったよね。これ、ほんとゾロじゃなかったら、俺もうディフェンダーとかだったら、マジブチギレ案件ですからね。いや、まあ、ブチギレしたけどね。任せろ。オッケー、完璧すぎる。マジでね、ウルティの対処が完璧すぎて、さらにポン。ごめんなさい。ごめんなさい。
させした。いやまあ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 しょうがない、内容見でしかない。今のは本当にチャージある時点でもう負けだから、ゾロからしたら吹っ飛ばしないからね。いやーこれどうしよっか。いやブースだからね、変に攻める必要なくて、これとりあえず透明化しちゃいいの。俺が守る。うわー急に出てきて、おいオッケーオッケー。いやあっちはもう無理だ、あっちはもう無理だから、ここ俺は絶対守る。はいオッケー。はい、食らってる食らってるよ。当たんないの今の。まずいまずいまずい。今の当たんない。この流星おそばキック全然当たらないんですけど。ちょっと待って、どうしよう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 。とりあえず大戦世界で移動しよう。とりあえず大戦世界で。やばい、中央しかこれ取る道ないな。いやーどうしよう、ごめんなさい。いやーいやーこれ間に、えあるのあるの、一時、あ中央、あーごめん、ちょっとカメラで遊んじゃってたわ。まどうせ無理だったけど。